はい、草刈りね、終わりました。はい、里芋をね、植え付けてきます。こちらは去年ね、収穫した里芋の、親芋ですね。こうも芽が出てるんで、芽が出始めてるんでね、植えていきたいと思います。まずはね、置いてきます。はい、真ん中よりちょっとずらしてね、紐張って、だいたい真ん中にね置いていきたいと思います。そしたらね、芋の周り四角く切って埋めていきます。大体スコップの幅ぐらいですね。で、芽の出てる方、これを上にして火をね、取り落とした火をこういう風に、はい、こんな感じですね。ある程度四角く切ることで周りの宿根草がね断ち切られるんで、でこういう宿根草があったら一通り引っこ抜いて土かぶすと。こんな感じですね。なんだこれ、よいしょ。芽が出てないの。あ、出てる。ここから出てます。これが竹のね、四条菌ですね。すごいこびれついてる。すごい土が良くなってますね。ここは豊作だろうな。
こういうあんまりにもね草多いところはすごく入れにくいんで、少しね草を取ってからねスコップ入れた方がいいですね。それにしてもちょっと風強いな。春一番かな。今日はね入学式迎えられてるお子さんや親御さんもねいると思うんですけど、おめでとうございます。新しいね門出で、期待と不安で頭がね入り混じってると思いますけど、うわ竹が、竹だらけだったんですけど、だいぶ減ってきましたね。まず一上ね、一畝終わりました。まっすぐねなるべく植えるようにすると、草刈りが楽ですから。で掘った土はねまっすぐに、こういうふうにまっすぐに置いとくと草押さえにもなって、で草刈り機で草刈りするとき両脇を草刈りねすればよくて、あとはまあ間はね生えてきた草、手釜でね刈れば、ちょっと刈ればいいですから、まっすぐちょっと曲がってますけど、まあ、だいたいまっすぐですね。で、植え終わったら草をねかけていってください。こういう感じで、ね、よし、で買った草がね大量にある人は植えたところのね両脇にも草をたくさん乗せておけば草押さえになりますから、こういう感じでね、ちょっと紐が邪魔だから取ります。はい、こんな感じでね草かけてきました。乾燥防止になりますのでね、草は、ちょっと多めに撒いても里芋は出てきますのでね、たくさんかけてあげてください。あれ、ここかかってないな。よいしょ。
よし、オッケー。さっきね、四隅やってたんだけど、ちょっと時間がないんで、じゃがいも方式でやってきます。はい、もう1列ね植えて、こっちの畝は広いんで、2列で植えました。合計ね3列植えました。今ね草いっぱいかけたんで、穴も塞がってよく見えないですけど、ね、こんな感じで植えてきました。柿の葉もね生えてきて、柿の葉もね食べれるんでね、天ぷらとかで美味しいです。もともとね竹やぶだったんですよ、こんな感じで。これがね今こんな感じです。はい、ちょっとねアイナ畑の様子を映してきます。ここがライ麦と、グリーンピースですね。だいぶ大きくなって、絡んできましたね。いい感じ。まだ実はついてないですね。風が強い。ここがサニーレタスと、おー
小松菜と春菊からすごい、しっかり出てますね。さつまいもの苗ですね。順調に育ってます。この際は六条大麦をね巻いてます。麦茶にして飲みますので。で、ここは絹さやかな。で隣が、赤いサニーレッドリーフか、ここも草乗せないといけないですね。クローバーがいっぱいあるんで今度買ってそれ乗せてきます。ここはニンニクですね。50センチぐらいになってますかね、背丈が。順調だと思いますね。ここがコスレタスで、真ん中が人参が、いい感じで発芽してきましたね。ベッチさんがすごいな。こちらもニンニクですね。こちらも順調に育ってます。これはパクチーですね。九条ネギ、だんだんネギ坊主が出てきたかな。こちらがごぼうですね。立派だな。掘りたいけど大変なんですよね。お、アスパラが収穫していきます。アスパラが出てきましたね。おお、出てきてる。結構ごぼうと混色してアスパラが出てくるんですね。ちょっと驚きですね。混色っていうか、アスパラを植えたの忘れてて、ごぼうをね巻いたらアスパラ出てきたって感じで思い出したんですけど、まあ少ないですけどね、自家用にはいいと思います。ここは掘り残しから出てきたごぼうかな。これはちょっと種取りしようかな。種取ろう。レッドリーフも早く取らないと遠立ちしちゃいますからね。今は菜の花とかをね収穫してるところですね。あとレタス系ですね。もうすぐ、グリーンピースとか絹さや系が実をつけてきてくれると思うんでね、それが楽しみです。